こんにちは、スパオです。今日はお待ちかねのマニアック企画。今回は駅弁特集です。約200種類、日本一の品揃えを誇る東京駅の駅弁や祭りさんで買える駅弁をベースに、私、スパオがおすすめする駅弁をランキング形式で12品ご紹介します。夏休みで東京駅に来る方、また新幹線で移動される方も多いと思いますし、海外から日本へ来る方もきっと多いと思います。そんな皆様の旅路がもっと素敵になりますよう、食を通じてお手伝いができれば嬉しいです。では参りましょう。どうぞ。バランス命のあなたに。第12位は日本橋大舛の30品目バランス弁当。祭りの店内を見ていると、肉や魚などのがっつり系のお弁当が数多くある中で、野菜系のお弁当でおすすめしたいのがこちら。1日に必要な野菜量の半分が取れるギルトフリーな駅弁です。全部野菜とかビーガン対応等ではないので、そこだけご注意ください。中には野菜や鶏肉、魚などが30品入っています。中は6分割されていて、ご飯が2箇所に入っています。ご飯そんなにいらない方、これは嬉しいんじゃないでしょうか。出汁が染みた煮物もいい味で、赤魚の醤油焼きも鶏肉のマスタード焼きも食べ応え抜群。甘いかぼちゃのサラダもあって、とにかく食べ飽きません。肉、魚みたいなお弁当がちょっと重い方、このバランス弁当、野菜も豊富でおすすめです。お寿司の味を駅弁で。第11位は日本橋大舛マグロいくら弁当。祭りの人気ランキングトップ10に入っている駅弁です。漬けマグロといくらの醤油漬けが乗った海鮮駅弁です。いくらは適度にプチプチ感が残っていて、ちょっと甘めの醤油味でご飯が進む。マグロはランダムにカットされていて、おそらくですけどわさびで風味付けされています。ただこの香りがちょっとだけ気になりました。この手の生の魚を食べられるのはこれはこれで嬉しいんですが、一つ気になったのが、てっきり用冷蔵かと思いきや、これ常温でいけるんですよね。もちろん直射と高温は NG ですが、ぶっちゃけちょっと怖いなって思っちゃいました。おそらくですが、このわさび風味っていうのも保存性を高めるためのような気がしています。ただそうは言っても、マグロやイクラをお弁当で食べられるのは嬉しいですし、日本酒のあてには間違いないです。気になる方はぜひチェックしてみてくださいね。紐を引いたら車内でホット。第10位は日本橋大舛炭火焼き風牛タン弁当。昔懐かしな紐を引っ張るとお弁当が温かくなる加熱機能付きの駅弁です。これ楽しいんですよね。ただ昔の駅弁のイメージだと火事かってくらい黙々の蒸気が上がっていたりしたんで、正直買うの躊躇したんですが、この温めるシリーズのコーナーがあるほどに数多くの種類があったので、その中でも今回目が合った商品をカゴに入れました。牛タンが全部で6枚入っています。しかもこれ炭火焼き風なので、かすかにそれっぽい香ばしい香りがするんです。牛タンは適度な弾力がうまいです。しかも下のご飯がちゃんと麦飯なのが嬉しいんですよね。そして何よりこの温まったご飯と牛タンが美味しいです。温かい駅弁はそれだけでごちそうです。国技館のアイドル、その名も焼き鳥48。第9位は国技館の焼き鳥。相撲の聖地、両国国技館の地下には日本最大級の焼き鳥製造工場があるのはご存知でしょうか。二足歩行の鶏は手をつかない相撲では縁起物とあって、相撲観戦でも大変人気があるんです。15日間開催される1場所平均でなんと約5万本の焼き鳥を精鋭の職人48人が朝の5時から焼き上げています。そんな焼き鳥48が織りなすこだわりの焼き鳥が3本、つくねが2本入っています。
ほんのり甘い秘伝のタレはお酒がめちゃんこ進みます。甘さのバランスがいいからか、冷めた状態でもとっても美味しいです。相撲観戦のお供もいいんですが、ビール片手に新幹線で食べるのも最高です。いつかマス席でこれを食べながら観戦するのがささやかな夢だったりするので、ご経験ある方、ぜひともコメント欄でアドバイスください。歴史を感じる東京の味。第8位は日本橋大舛の深川めし。もともとはネギとアサリを味噌で煮て汁ごとご飯にかけていたとされる深川めしなので、現在でも深川めしという名のレシピには汁ごとかけるぶっかけと炊き込みの2種類が存在するんです。この駅弁は炊き込みタイプの深川めしで、醤油ご飯の上に味噌と生姜で炊いたアサリがこれでもかと乗っています。もともとは深川区というのがあったんですが、1947年に当時の城東区と合併して、現在の江東区の一部のエリアが該当します。駅弁って保存性を高めるためなのか、結構味付けが濃いもの多くないですか？その点、この深川めし、とっても品のいい味なんです。アサリは粒は小さめなんですが、程よい肉感で生姜も効いていて美味しいんです。ごぼうの入り煮とフレッシュなわけぎも入っていて、食感もグッドです。付け合わせのかまぼこ、卵焼き、大根も漏れなくいい仕事しています。今や平気で1000円超えてくる駅弁の中で、ギリギリ1000円以下なのも嬉しいポイントです。東京の歴史に思いを馳せながら新幹線の中で頬張ってみてほしいです。駅弁のお寿司と言ったらこれ。第7位は源の富山ますの寿司。もうこれは皆さんご存知かと思います。私が子供の頃に父にお土産で買ってきてもらって嬉しかった記憶もあるくらい、かなり歴史のある駅弁、押し寿司かと思うんですが、それもそのはず。歴史的には享保2年1717年に江戸幕府へ献上されて、そこから富山県の名物となったとされていて、今回の源さんでは1912年から製造販売をスタートしています。立山連峰のきれいな水で育った富山県産米に程よく脂の乗った新鮮なマス、そしてこの爽やかな笹がまたいいんですよね。これ天然の生笹なので特に香りがいいんです。笹には抗菌作用もあるので、この辺はきっと昔の名残なんだと思います。押し寿司なので双方にギュッて押されているわけなんですが、米の粒が残っているんですよね。しっとり感はありながらもお米がほどけていく感じがあるのがグッドです。マスの実もしっとりと程よい厚みで、ほんのり笹の香りが移った風味がまた格別です。切るのが面倒っていう人もいるみたいなんですが、この切るっていう行為がいいんですよね。生のお魚が苦手な海外の方もこういった塩漬けしたものはまた食感や風味が違うので、これはこれで食べやすかったりするんじゃないでしょうか。もちろんビールなどのお酒のあてにもぴったりです。全人類大好き弁当。第6位は吉田屋のこぼれいくらととろサーモンハラス焼き弁当。駅弁や祭りで売上ランキング第2位の駅弁がこちら。鮭フレークにイクラ、そして脂の乗ったサーモンハラスが真ん中にドーンと乗っている鮭とサーモンをこれでもかと堪能できる駅弁です。このハラスというのがサーモンのお腹の部分にあたる部位で、マグロでいうトロや大トロの部分、脂の乗りが格別で柔らかくコク深い味が特徴です。単に切り身焼きましただけだと正直無難な感じしちゃうんですが、希少部位のハラスを使っているところが憎いんですよね。確かな旨味のあるしっとり食感の鮭フレークにプチプチ食感が嬉しいイクラ、そこにハラスが来たらもうご飯足りません。どこ食べても幸せです。付け合わせの野沢菜としば漬け、卵焼きもいい味出してます。これは買いですね。こっちもイクラ入っていて常温ではあるんですが、風味的には自然ですし、とにかく味がいい。
今日は魚食べたいっていう時には最優先でおすすめします。これぞ日本のサンドイッチ。第5位は JR 東日本クロスステーションの柔らかヒレカツサンド。三元豚のヒレ肉を使ったヒレカツサンドです。サンドイッチは世界的に有名な料理ですが、このとんかつを入れたサンドイッチは日本流。海外からいらっしゃる方もこの美味しさに驚く人がめちゃめちゃ多いんです。何気にこれすごいのが、仕入れから調理まで豚肉を一度も冷凍していないこと。冷凍して解凍するときにどうしても風味や食感って落ちちゃうんですけど、一度も冷凍していないのはこだわり感じちゃいます。そのおかげか肉厚の肉の食感は感じつつもとっても柔らか。これ美味しいです。1日数量限定っぽいのでどうぞお早めに。日本一売れている日本一有名な駅弁。第4位は崎陽軒のシウマイ弁当。これだけ祭りでは買えずグランスタ B 版のお惣菜エリアでゲットする必要があるんですが、やはり東京、横浜方面に来たら食べたくなる日本一の駅弁です。まずどれから食べるかで賛否両論あるシウマイ弁当ですが、皆様何かこだわりございますでしょうか。私はまず挨拶がてらシウマイを一ついただくんですが、マニアの間ではどの位置のシウマイに行くかでさえ揉めるみたいです。その後の順番は正直その日によって変わる気がするんですが、私は最後にあんずで締めるのは変わりません。ビール片手に新幹線に乗ったらそれだけで最高の旅が始まりますね。もう一度言いますが、これは駅弁や祭りには売っておらず、改札内地下1階のグランスタに潜る必要があるので、そこだけご注意ください。皆様のこだわりの食べ方があればぜひコメント欄で教えてくださいね。トップ3の前に番外編でご紹介したいのがこちら、モックのトレインボトルウォーター。この新幹線を模した造形すごいですよね。新幹線の種類によってデザインが違っているのも細かいです。これは駅弁や祭りではなく、すぐ近くの駅弁や踊りで販売されています。こちらの店舗では祭りにはないお子様向けの駅弁もあったりするので、使い分けるのもいいと思います。いよいよトップ3のご紹介です。あのお方も愛する超ロングセラー。第3位は日本橋大舛のチキン弁当。第1回の東京オリンピックの年、1964年に登場して以来長きにわたって愛されている超ロングセラーのお弁当です。実は上皇陛下も大好きなお弁当としても知られていて、新幹線を移動される際に召し上がられるのは有名なお話です。ケチャップライスに少量のオムレツにグリーンピース、オイル漬けのドライトマトというなんだかホッとする味です。その横にはボリュームのある唐揚げが4つ入っていて、その脇に珍しいスモークチーズ、人参やレッドキャベツのサラダが入っています。また付属でレモン果汁がついていて、これを唐揚げにかけるとめちゃくちゃさっぱりするんです。この唐揚げ常温で食べてもとっても美味しい。これ別で唐揚げだけも販売されていたので人気のほどが伺えます。当時の余韻に浸りたい方、もうこれで決まりでいいと思います。お店ナンバーワン。第2位が新木根屋の牛肉ど真ん中。東京駅駅弁や祭りの中で堂々の人気ナンバーワンの駅弁がこちら。山形新幹線開通に伴い開発されて、そこから全国に知れ渡る名物駅弁になったのがこちらの牛肉ど真ん中。もうね、ど真ん中の名に恥じない牛肉のボリュームがすごい。甘辛く味付けした牛肉煮と牛そぼろがもうこれでもかと乗っています。牛肉煮は噛めば噛むほど甘辛い味の肉のうまみがぎゅうぎゅうに出てくるんです。牛だけにちゃんと牛肉の脂のコクみたいのを感じるんですが、
これがマジでうまい。付け合わせも山形を代表するソウルフードの芋煮が入っているのも嬉しいです。その他かまぼこに卵焼き、桜漬けと甘みも酸味も食感もバリエーション豊富。これはもう1位納得です。200種類の中から何買うか迷った時とお肉な気分の時はもうこれで決まりです。店内でも入り口付近の一等地にいるので、時間ない方もパッとこれめがけていってくださいね。外も中も唯一無二。今回私スパオがおすすめする第1位は東華軒の小田原ちょうちん弁当。見た目のインパクトメインで買ったんですが、謝らなければいけません。具材もたっぷり、中身もめちゃくちゃ凝ってます。神奈川県の小田原は箱根の山に面する宿場町。かつての東西を結ぶ重要な幹線道路であった東海道において最大の難所と呼ばれたのがこの小田原が面する箱根山。この最大の難所を越える旅人の魔除けを祈願して作られたのがこの小田原提灯とされていて、旅人を妖怪から守って福を呼ぶ縁起物としても語り継がれています。そんな縁起物の提灯を弁当に模しているわけなんですが、これがなんと2段構造。ちょっとこじゃれたお弁当なんかでは2段の容器あると思うんですが、駅弁で2段は新鮮です。まず上の段には金目鯛の西京焼きにエビの天ぷら、切り干し大根にちくわやこんにゃく、花形の人参など魚も野菜もよりどりみどり。一番しびれたのがパックされたわさび漬けが入っていたこと。パックされているだけあって酒粕の風味とわさびのシャキシャキ感がとってもいいんです。下の段には珍しい鯛のそぼろが乗った茶飯と梅干しとあさりの佃煮という、もうこれだけでも満足できちゃいそうな完璧なコンビネーション。これ見かけ倒しではなく中身もパーフェクト。妻も絶賛してましたし、店内の外国の方も結構な割合でカゴに入れてました。日本らしさを味わいたい方や写真映えを意識したい人、これはもうマストバイです。はい、いかがでしたでしょうか。駅弁ってこんなに食べ比べる機会なんてめったにないので、めちゃくちゃ楽しかったです。皆様の知っている駅弁、お気に入りのものは出てきましたでしょうか。もちろん今回は私個人のランキングなので、皆様きっといろいろなこだわりあると思います。そんな方はぜひコメント欄で熱い思いを語っていただけると嬉しいです。東京から出発される方、またまた東京へいらっしゃる方、どうぞお気をつけていってらっしゃい。そしてお気をつけてお越しください。駅弁を通じて少しでも旅の楽しみが増えたら幸いです。このようにこのチャンネルでは成城石井元店長の私がおすすめする成城石井やカルディ、無印良品のおすすめ品や食べ合わせ、たまに全国のスーパーで買えるおすすめの商品など食にまつわるあらゆる情報を発信しています。少しでも参考になったよという方はいいねやコメント、チャンネル登録をいただけると嬉しいです。インスタグラムや Yahoo クリエイターズでも日々情報を発信しているので、こちらもぜひ遊びに来てください。今回はこちらで終わります。ご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。